働き方改革を通じて目指すものというのは、それぞれの社員が思い存分仕事ができてですね、個の力を発揮できることかなというふうに思っております。デジタルトランスフォーメーションというのはですね、全てのビジネスにデジタルの目線を入れていこうということだと考えています。あくまでもビジネスファーストで、ビジネスの現場のペインポイントをいかにしてテクノロジーで解決するのかと、あるいは新しいものを生み出していくのかというのが三井物産のデジタルトランスフォーメーションです。 Teams、SharePoint、Online、それから Yammer、 こういったものを活用することで、人と人がつなぎ、ナレッジとナレッジが行き来すると、そういうことが始まっています。当社はですね、会議なんですけど、会議におけるその PC とかタブレットの利用とかですね、ペーパーレス化っていうのがなかなか進まなかったんですよね。で、この状況をこう変えるっていうのは、一人一人のこう行動を変えるっていうことになるんですけど、まず我々自身がやっぱり Teams とかを使ってですね、これはいけるという感触を持つのが、最初の一歩になったと思います。私がこれからやっていきたいのは、その当社全体での働き方っていうものをもう一段次のステージに移したいと思ってまして、情報を探したりとか作ったり共有するっていうものをできるだけミニマイズすることで、そこから空いた時間に関して新しいことを生み出すことができますので、そういった情報をどんどん社員に提供していきたいなというふうに思ってます。我々のインフラを考える中でも、いかにしてじゃあそのユーザーの利便性を促進する、阻害なんてしては絶対もう使ってもらえないし、生産性は上がらないという中で、促進するセキュリティっていうものはどうしたらいいだろうねっていうことを考え始めたっていうのがきっかけですね。特にやはりアクティブディレクトリーを中心に組まれていたその企業のセキュリティの根本のところを、うまく今までの環境を壊すことなくですね、新たな環境に移せるかということを考えたときに、まず一番に Azure AD っていうものをうまく使う。ではその Azure AD との親和性を持って、最もユーザーとの生産性向上につながるソリューションを多く備えていたのが Microsoft 365だったのではないかと思います。やっぱり会社が、三井物産がこう変わらなきゃいけないっていう、そういう危機感というのはやっぱり社員全体に共有されていることだと思うんですよね。でその変わる基本的なその大きなドライバーっていうのはやっぱりデジタルですと。だからその我々 そのデジタルトランスフォーメーション戦略とか、そういったものにものすごく力を入れて、そういった議論をしてますし、そういったものを進めようっていうふうに取り組んでます。なのでやっぱりデジタルトランスフォーメーションなくして、我々 の未来とか将来がないというようなことを今だいぶこう共有できていると思うんですね。だこの動きを持続して加速させて、で新しい会社の形っていうのを作っていくっていうのがとっても大事じゃないかなというふうに思っていますね。三井物産が目指すものはビジネスのトランスフォーメーションです。でビジネスファーストで、ビジネスの可能性あるいは課題、そういったものをデジタルを使って、解決していこうというものが我々が目指すビジネストランスフォーメーション、あるいはデジタルトランスフォーメーションをやるというふうに考えています。マイクロソフトの機能というのはこれからもどんどん拡充していく、拡張していくというふうに考えています。そういう機能を使いながら三井物産の社員のデジタル力を向上させ、それがデジタルトランスフォーメーションを加速させるというふうに考えています。やはり働き方改革を通じてですね、個の力が強くなり、それで生産性が高まり、会社としてのですね組織力が高まり、それで新たな事業が創出されていくということかなというふうに思います。
ー。